回もこのブレットンオンリーで渓流を攻めてみたいと思います。初ヒット、ヤマメギです。ヤマメゲット、小さいでリリース。いいサイズですね。よいしょ。ああ、ネットかじるなお前。ダメだって今。ああ、ネットが。ネット獲得して取りました。ヤマメゲットです。ダメだって。犬にルアーが取られました。回収成功。
そうなんですけど、小物が来ちゃいましたね。さあ大きいのが先に来るんですけど、ダブルヒット。なんかいるな。鳥があるけど。ヤマメがヒットしました。